関東の地方都市奈良市な。この町で伝説のチーム、その名も関東無限郷が結成された。歴代総長でナンバーワンの呼び声も高い十文字誠によって、関東無限郷は最強最大のチームとなっていく。私とトーマ。しかし絶頂期を迎えたチームは、誠の早すぎる死で突然の終焉を遂げることとなった。一方、そのチームの遺産ともいえるインフィニティゴールドをめぐって新たな構想が勃発する。俺はにじまる組の羽黒正丸は白蘭の前園を下すが、少年刑務所送りとなった。俺が約束だからよ。一方、虹川純はツインドラグーンの坂東妻吉を皮切りに。はい、よろしい。続いて、アグニの三剣豪。一目で分かったぜ、にじまる組の頭だろ。だからだよ、俺はルールをぶっ壊して。さらにはトーマ界の犬神トーマを倒していく。あの時気持ちで悲しさ、約束なんだよ。で、どういうことなの？誠さんと清春さん、そして式守陸さんは最高の出しで
関東無限郷のサンバガラスとして知らねえ奴がいなかった。その中で陸さんは総長の天草さんに対する憧れがめちゃくちゃ強かった。総長は陸さんを可愛がっていたから、みんなは後を継ぐのは陸さんだと思ってたけど、総長が後を託したのは誠さんだったんだ。それから陸さんはみんなと距離を置くようになっちまって、誠さんたちが無限郷を継いで戦っていた時、自分のチームを立ち上げた。真実の無限郷、新無限郷ってチームをな。りっくん、そしてとうとうある日、怠慢だ誠、無限のジャケットは勝ったもんが取る、文句ねえな。ああ、いいぜ。けどよ、けじめつけたらよ、また清春と三人で俺ん家に集まろうぜ。な。待たせんな。ジムさんよ、俺らもうこいつのやり方についていけねえんだよ。言ってんじゃねえぞこら。ちょ待ってくれよジモンさん、俺たちはあんたとこと構える気はねえんだよ。は？始めようぜ。もう誰にも邪魔させねえ。ああ、俺とお前の怠慢だ。
聞く。行け。翼が欲しい。無限のジャケットがあれば誰よりも高く飛んでいける気がした。だけどよ、本当は分かってたんだ。一人じゃ意味がねえんだよ。俺はお前と清春と一緒に飛びたかったんだ。三人なら無限に飛べると思ったんだよ。リクさんは余命宣告されてたんだ。白血病で。誠さんと戦って死にたかったのに、仲間の裏切りで命を落とすなんて、すっげえ悔しかったろうな。それから誠さんは無限鏡の総長として今まで以上に戦い続けた。何よりも陸さんの思いのために。これがインフィニティゴールド。これがナラシナ最強の証。兄ちゃんが命がけで守った伝説のジャケット。早く戻ってこいよ、翔丸。翔丸先輩。どこまでも飛んでこうぜ。
勘弁してください、ムクさん。じゃあ、これからアマシェリは全部俺によこせ。俺はプリンや全然じゃ目がねえからよ。ここじゃアマシャリくらいしか楽しみが。じゃねえとてめえの目ぐっちゃぐちゃにするぜ。卵の黄身みてえによ。食い意地の張った豚野郎め。テーブルマナーを勉強し直しな、ムンク。やってくれるぜ、ハグロ・シャーマル。それが鉄の拳かや。さあやれよ、とどめさせや。今ここで俺を取らなかったらてめえの負けだぜ、ショーマル。俺必ずてめえの好き狙って切り刻んでやるからな。どうや、取ってみろや、ショーマル。俺は豚野郎の血なんざ浴びたくねえ。てめえには俺と同じでどす黒い血が流れてんだ。いつか絶対思い知るぜ。俺は腐るわけにはいかねえんだ、こんなとこでな。そんなん決まってんだろ、Nijimaru組の頭、Nijikawa Junだよ。何言ってんだよ、純平。確かに純さんは強い。おけどな、俺の兄貴分ハグロ・ショーマルさんを忘れんじゃねえよ。確かにあの人はすげえな、年少でも別格だっていうしな。ハハハハ。今この奈良品で最強と呼ばれてる男は4人おる。またガセネタか。ガセゲ。ちょっと待ちいな、マナブハン。わしは奈良品切っての情報の鬼です。はいはい、もううるさいから寝とけよ、ガセゲ。ちょっとどうでもいいけど、うちカプセルホテルじゃないから。あんたのノルマはナプキオリでしょ。そうでした。でも最強の4人って。いやいや、頭と正丸さんは当然やん。でも他にあと2人おるのあんたら知らんの。はい、喋っても手を止めない。失礼しました。お前もう奈良に帰れよ。奈良に。奈良の大仏が何だって。おお、これはこれは頭、Nijimaru組の
いやいや、わし、アンさんのことずっと憧れてまして、いやお目にかかれて感激や。なんだこの不審者。選手入ったんですよ。奈良市南のことやったら何でも聞いとくんなあれ。奈良市南の情報を一手に仕切る男、情報の鬼、広川健志郎を言ったらわしのことですわ。通称ガセネタのガセケン。いやいやいや、これはまた手厳しい。はあ、そちらにおられるお方はあの伝説の十文字誠さんの妹さんであられます。十文字誠さんでおますか。いやお噂通り美しい。何この不審者。ガセ何とか。ああ、いや、広川健志郎ですがな。あ、そんなことより突然ですが、お二人のご関係は。は？関係ってな。まあ仲間みたいなもん。ねえ、みそママ。いやー、でもお二人はいつも一緒にいてはるようですが、そのつまりお付き合いされてるんですか。引っ張ったぞ不審者。不詳私、情報の鬼たるもの、いかなるソースも確実に掴んどかなあきまへんねん。舞い上がってよ一人で。いや、まあまあまあ、そうおっしゃらずに。あ、真子さん、血液型は。ってやっぱり聡明で誠実な A 型、真子さんのお人柄そのものですやん。で、頭はいかがですか。何型だっけな。あー、いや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 、皆まで言わんでよろしい。頭は O 型、どうでっかバッチリ出ましたろ。そら、確か O 型だ。そしてこの A と O っていうのが相性がベストです。あ、いや、でもまあ血液型はざっくり分けて4つ、組み合わせも限られておりますからね。そんなことでは納得いかんかもしれまへん。ほなズバリお聞きしましょう、頭、お誕生日は10月2日。10月2日。んで、まこさんは。5月21。5月21。10月2日と5月21。ジーザー、双子座と天秤座。これまた相性バッチシ。ぴったんこカンカン超拡大4時間秋の恒例大賞スペシャル祭りです。わけわかんねえし。2つのファクターが合うことってそうそうないんです。大将、ズバリお伺いします。なんだよ、真子さんのことどう思たります。占いをバカにしたら飽きまへん。いや、これでもし頭が真子さんのことタイプやないっちゅうんやったら、ハンバーガーとコーラのセット、いや、ラーメンに乗ったチャーシューを否定することになるんです。無理くりだわ。さあ、頭の胸の内聞かしとくなあれ。俺は真子のこと嫌いではないと思う。え、じゃあそういうことで。え、すげえ。あんたはすげえよ。
よう、何やってんだよみんな。花部、確かに貴様も純さんにこれじゃラブコメだよ。ちょっとみきちゃん。はい。ねえ、みきちゃんだったらさ、どのスカート選ぶ？何なんだよ。カップル成立ですよ。恋のキューピッドだよ、加瀬健さん。やるね、不審者。あ、いや、わしもびっくりですわ。さっきからなんだよ、変だぞお前ら。虹川とマコネ何だったんだよ。いや、それが実はでんな。昨日4強の話。そう続きがしてる。続き、なんだよ4強って。あとの2人でんな。まずはこの間西奈良品のアグニを潰して津賀沼市から拠点を移した新無限郷の総長、あの十文字誠さんの親友やった式守陸の弟で式守海や。式守、大勢のメンバーに三剣さんやらせた汚ねえやつだろ。あいつは強いだけやのうて、ずる賢い狂犬みたいなやっちゃ。そしてもう一人。私も嫌いじゃないよ、純くん。やるじゃねえかてめえ。そしてもう一人。
奈良品でこの男知らんかったら潜りやで。あの犬神トーマと3回戦って3回勝った男。ちょっとやめなさいよ。お前も奴らの仲間か。あ？お前俺のこと知らねえのか。知らん。おいちょっと待てよ。なんだ。人の島で喧嘩しといて名前ぐらい名乗れよ。やめなってばじゃん。ジュン、人の島。お前虹川純か。だったらどうだってんだよ。ダチの蜜剣が世話になったそうだな。蜜剣？ああ一緒に踊らせてもらったぜ。この町で最強を名乗るには絶対に避けられへん男、それがうずきなんだよ。そうか、てめえがうずきロンのか。やめろ。ごめんジュン。いきなりドロップキックかよ。すげえな。てまこ何すんだよ。いきなり因縁をふっかけて喧嘩をする彼氏、それって彼女としてはどうなんだ。大丈夫？ああ大丈夫さ。あれ？あいつどこ行きやがった？翔丸の兄貴が出てきたら本当に四強が揃うんだな。そうですね。そん時こそこの奈良品の本当の最強が決まるんや。ジュン、翔丸、
誠さんの妹十文字誠だ。はじめまして。よろしくな。お頭、わしも紹介しとくなれ。なんだこの不審者の。新しく入ったガセケンです。いえ、広川健志郎と言います。AB 型の水亀座で、動物占いは、何やったかな。いったかりもん返すぜ。これが ああインフィニティゴールドだ。てんだこのめでてえ席には。空気読めねえおまわりさん。誰か普段回ってんのちゃいまか。手配くらって方面祝いに来るバカはいねえ。そいつはマップじゃねえ。ねえな虹川、てめえに最強を名乗る資格はねえ。その無限のジャケットは俺のもんだ。先輩。
ああなっちまったら誰にも止めらんねえよ。純とゴムになれねえんだ。予断は許せません。絶対安静の上面会謝絶を守るように。四季森かえはりっくんの弟よ。りっくんが死んだ後
新無限鏡を引き継いだの。噂じゃ相当テンパった。危ねえやつらしい。りっくんの影の部分だけ受け継いじゃったみたいな。骨砕いたり目ん玉えぐったりえげつねえ喧嘩するって聞いたことある。阿国の残党狩りして楽しんでるっていうしな。三剣も病院送りにされたっけ。水に落ちた犬を叩いて喜ぶやつよ、カイは。胸くそ悪いぜ。ショウマルさんどこにもいません。剣道を西に突っ走ったらしいんですが。西ならしなか。今じゃ新無限鏡の島だ。やべえな。俺らが乗り込めや即全面戦争だ。どうすりゃええと。警察沙汰になったら翔丸は年少に逆戻りだ。今はじけてもらうわけにはいかねえ。間違いにならないうちに連れ戻します。戦はそれからだ。出てこいよ。どぎき悪いな。せっかく待っててやったのに。降りてきな、不意打ち野郎。シャバに出てきたばっかのくせに元気いいな、ハグロ、ショウマル。式守、中でも噂は聞いてたぞ。ほう、どんな。むごくて汚ねえ卑怯者ってな。いや、声だね。いいから早く降りてこい。まあ聞け。お調子者の2時間に続いておめえをやっときゃ、あとはうずきのデクだけだ。どんな手使おうが天下取ったもんの勝ちよ。最強の証は俺のもんだ。ジュンの頭割ったきじめ取らせてもらうぞ。はあ、誰がてめえと怠慢なんて道草食うよ、バーカ。くずく汚ねえ野郎だな。お前の言う通りだよ、ザキ。Narashina四強なんて言われてますけど、ガチなら宇月ロンドが最強ってのがもっぱらの下馬評です。雑魚は売っちゃっといて、宇月一人を占めちまえば誰もが認めますよ。最強は甲斐さんだと。ザキは空気の読み方が違うな。東魔界を支えてきたのも分かるわ。どうも。戦いに汚いも卑怯もありませんから、勝たなきゃ消えていくだけですよ、ボス。
おっしゃる通り、どいつも十文字誠の名前は知ってても、うちの初代式守陸さんのことは誰も覚えちゃいねえっすからね。名前なんだっけ。にします。陸兄貴のことは言うな。じゃねえとてめえの名前破壊しに刻むぞ。すいません。てめえどこ吹けんじゃ。あとは任したぞ。きっちり肩にはめてやれ。わかりました、ボス。待て、俺との勝負はどうすんだ。生きてたら連絡くれよ。ふざけやがって。邪魔っけだクセキうかつなこと言うなよ。やつにはまだ踊ってもらわなきゃならねえんだからな。はい。しゃ、これじゃモグラ叩きじゃねえか。ハグロ正丸、噂以上だな。あいつには名所の仲間が多い。そいつらとニジマル組がくっつくと後々厄介だ。いいな三島、確実に仕留めとけ。なんだ今回の賞金は。ハグロの首を取ったやつに100万だ。おお、聞いたかみんな、100万だぞ。100万。ずいぶん安めに見られたもんだぜ。死ねよ。もともと式守海とりっくんはいとこ同士だったの。実の兄弟じゃねえんだ。両親とは死に別れ、引き取ってくれた親戚も火事で焼け死んで、最後はりっくんの両親が引き取ってくれたんだって。貴様を絵に描いたような人生だな。でもその火事、カイの仕業じゃないかって。意味わかんねえ。何にしても式守宇月が出てきたってことはインフィニティゴールドを狙ってのことだろう。ああ、最強をかけた戦いが始まるな。砕けねえな。鉄の拳か。手間取っちまったな、ジュン。
俺はこんなことでしか金が返せねえんだ。ハンティングの始まりだぜ。もらったおい、おい、おい、調子くれやがって、もう終わりかよ。賞金分楽しませてくれよな。なんだよ、逃げるってか、ショーマルちゃん。無限鏡、傭兵部隊から逃げ切れと思ってんのか。第2ステージスタート。先生、ジンの容態はどうなんですか。先生、教えてくださいよ。ネット貸して。いない。ちょっと西川さん、絶対安静でしょうが。マコさん、止めてくれ。俺も嫌いじゃないぜ、マコのこと。私もだから行かせるわけにはいかないのよ。俺しか止めらんねえから。ショーマルはここで行かなきゃ虹川純じゃないもんね。
これが御剣の守ってた町かよ。やべえ、目回ってきた。ウズキロンド、最強の証は私たちシキモリファミリーがいただくわ。シキモリ、新無限鏡か。女に支えたなんて知られたら奈良品の番人も悲しいよね。みっともない。黙ってカイ兄貴にやられちまいな。今気を失ってたな。またおめえかよ、うずき。虹川。虹川？虹川じゃん。なんでここに。うずき、てめえとは白黒はっきりつけなきゃなんねえが、今はダチを探さなきゃなんねえんだよ。ハグロか。翔丸さんの居場所なら知ってます。どこだ。案内するわ。本に切るぜ。ただしこのレイプ男をやっつけて、私の純血を力ずくで奪おうとしたこのゴリラを。鈴木、見損なったぜ。さあこの間の続きだ。お前怪我してんのか。ニキビ潰したようなもんだよ。ハンデ付きとはやらない主義だ。主義もへったくれもねえんだよ。俺はな、ダチを探しに行くんだよ。心配なさそうだな。当たり前だ。
きろ、虹川。死んだばあちゃんに会ってた。虹川さん、頑張って。さすがだな、うずき。こうでなくちゃ。ボクシングかよ。確かミスルギもボクシングだったな。ワンパターンなんだよ。だったら俺はノーガード、両手ぶらりだ。ほらぶらぶらだ。おいなあ。ボクシングじゃねえのかよ。俺とゴーがボクシングやってたのは大昔だ。ほんとに来た。てめえよくも引っ掛けやがったな。お前学習能力ねえだろ。クロス、いいか、俺は両手両足ぶんどられてもてめえをぶっ倒す。それでダチを助けに行くんだよ。いいや。お前はここでゲームオーバーだ。上等だよ。来い。
すごい本気で来いこの野郎俺が最強を手に入れてやる。俺は地獄から這い上がってきたんだから。式守はどこだって聞いてんだ。短い。一人きりじゃねえ。てめえもリカ兄貴も負け犬だ。俺がやらなきゃいけねえのはもうてめえじゃねえ。叫ぶことも結局俺お前と対等にいれねえのかよ。なんで俺をこんな惨めな気持ちにさせんだよ。じゃ今取りに行くぜ。